FM ルーシン堂 DJ のルーシンです。おとといですね、新潟県の魚沼市っていうところがあるんですけれども、そこの今泉博物館というところに行ってきました。大学の後輩と、計3人で行ってきたんですけれどもね、越後つまりアートトリエンナーレに参加してて、毎回こう通り過ぎてしまって、いつか行きたいなと思ってた博物館なんですけれども、実は2006年の5月に、去年なんですけれどもね、一回行ってきてたんですね。ですけれども、その後輩を連れて行って展示を見るっていうのは初めてだったんですね。それでパプアニューギニアの仮面とか彫刻のコレクションがすごく豊富でしてね、日本で一番コレクションがあると思うんですね。というのも、その今泉博物館っていう名前の通りなんですけれども、今泉さんっていう方が、元そこの博物館が建った地域の村長をやってた方なんですけれどもね、その方が埼玉県の所沢市に引っ越しを一度しまして、そこで大成功した方なんですけれどもね、その方が故郷のために何かやりたいということで博物館を建てたっていう経緯があるらしいんですけれどもね、それでその経緯の中でパプアニューギニアのコレクションっていうのを、すごく持ってたりとか、もしくはその太田南昌さんっていう、またそこもその方も同じ地域の出身の方なんですけれども、その方もたくさんコレクションしてましたので、そういったコレクションを展示したり、その博物館として、そういう機能を役立てたいってことで、いろいろコレクションして集めたみたいなんですね。それで、先ほども言ったんですけれども、日本で一番のパプアニューギニアの彫刻なんかのコレクションがあるっていうところで、僕去年の卒業論文がパプアニューギニアの仮面研究だったので、ちょうど良かったかなっていうことで、見にも行きましたし、今年も一度は行きたいなということで行ってきたんですね。それでそこの博物館ではパプアニューギニアの仮面だけじゃなくて、世界の仮面のコレクションが展示してるんですけれどもね、やっぱりその飛び抜けてパプアニューギニアの仮面って素晴らしくいいんですよ。あともう一つ飛び抜けてるのがアフリカの仮面の彫刻なんですけれどもね、それでなんで面白いんだろうなっていうふうにいろいろ考えたんですけれども、パプアニューギニアの彫刻っていわゆる絵画的な色を塗った処理じゃないんですね。仮面に凹凸があって形が面白いんですね。その形の面白さっていうのがやっぱり群を抜いてるわけですね。それでそういう彫刻を見てると、もう自分もすごいドキドキしてきて、すごい興奮して、もう嬉しくなっちゃうんですね。それでも本当にこの彫刻は素晴らしいなっていうふうに思いながら見てるんですけれども、そういった時にはっと我に帰って考えてみると、現代彫刻って一体何だろうっていうことを考えるんですね。なんか現代人が生み出すものって、本当にこんな自分がそのパプアニューギニアの彫刻を見てるようなドキドキするような感じとかってあるのかなとか、こういう発想って生まれてくるのかなっていうふうにいろいろ考えたりするんですね。それで現代のアートって、なんか頭で考えることの方が要素として強いっていうか、そういう感じがありますので、考えながらそういうふうに美術を作ってたりするのもすごくいいんですけれども、一方ではなんかこう考えてやるんじゃなくて、感じながらやったりとか、もしくはやりながら考えたりとか、なんかそういう風なのがいいんじゃないかなっていう風に思うんですね。現代人もすごい発想とか生き方っていう意味では、みんな自由になりたいんじゃないかなっていう風に僕は思うんですね。だからそれはその現代人だからではなくて、やっぱ人間って誰でも自由でありたいなって思ってると思うんですよ。それでアーティストっていうのは、
やっぱり想像の世界の中で生きている時間が長いので、どうしてもその想像に比べて現実の世界ってなんて自由が利かないんだろうっていうことを考えて、余計に自由っていうのを欲してるんじゃないかなって思ったんですね。まあとにかくそのプリミティブアートっていうのが僕はすごい好きなんですけれども、なんで好きなんだろうっていうふうに考えても、まあその好きな女の子に対してなんで好きなんだろうって思うのと一緒で、特に理由がなかったりするんですよね。まあ本当好みだとしか言いようがなかったりするんですけれども、そういうでも自分の感覚的な好きさっていうのはやっぱり料理の好みと似てるまして、やっぱりすごくその自分のもともと持っている美的なセンスだとか、まあ、好みっていうのはすごい大事だなって思うんですよね。そういうことを考えながら新潟の温泉に浸かって、それから帰りました。で、まあ3連休だったので、もう行き帰りそれぞれ1時間ずつぐらいかかっちゃいましたね、プラスで。だ結構長かったですね。もう帰りちょっと居眠り運転仕掛けちゃいまして、あーやばいやばいって思って、まあ、ゆっくり帰りましたけどね。それで家に着いたのがちょうど11時59分で、なんか自分シンデレラですかって思いました。では今日はここら辺で失礼いたします。